どうも、ベトナム在住のうきつです。今日はね、CL50 クランクケースのね、オイル漏れの対処やっていきたいと思います。今回ね、このエンジン2回目なんで、細かいところは動画にしないでね、もう全部バラしてしまいました。で、前回なんですけどね、このエンジンはもともとね、前回バラすつもりがなくって、まあいろいろ不具合発見してね、結果的に総分解したんですが、ね、分解する前に一つは私がここを割ってしまったんですよね。で、要はクランクケースが合わさった状態で、修理に出したんですよ。で、下が割れたんで、上はもともと割れてたんでね、じゃあこっちも一緒にってことで、まあこっちとここと溶接でぬくもり溶接をしてもらって、でまあ溶接をすればね、金属が歪むっていうのはそれなりに理解をしてたつもりだったんですけども、まあ元からね組んだ状態でやってもらったのと、結局そのね溶接をした後で別の問題発見してね、これは全分解をしたんで、まあ形だけになるんですけど、ここをね平らにしようと思って、ガラスの上にサンドペーパーを置いて、ちょっとシャリシャリとね、ちょっとと言ってもかなり頑張ったつもりだったんですけども、まあやったけど全く意味がなかったっていうと語弊があるな。オイル漏れが止めれなかった。で今回ね、どっちから行こうかな。こっち側から行こうか。これ見たらね、一目瞭然なんですよ。さっきのね溶接した場所、こっちとこっちですよね。なんだ、ちゃんと密着してないんですよ。隙間がね空いてたはず。色が違いますからね、ここら辺とここら辺。それとね、このケース自体見てもね、これでもよくわかりますね。前回ね、なんせまあ一応歪んでるだろうってことで、液体ガスケットを塗ってったんですが、漏れた場所ですよね。こことね、ここ、ガスケットがね、液体ガスケットがちゃんと潰れてないんですよ。ってことはね、隙間が空いてるんですよね。まあなんせもうね、これで歪んでるのはもう丸分かりなんで、これをね、どうにか今回で、完全にはできないけど、少し改善できればなと思ってます。まずはね、この古いガスケットを取ってしまいます。ねえ、ここが全然ダメじゃん。ここはね、歪んでるだけじゃなくって面もガタガタでしたね。まあどこまで削れるかわからないけどね、ちょっともう少しね平らにしたいと思います。反対側、クランクケースの、右側になるのかな。こっちはね、さっきほどひどくはないとはいえ、ひどくはないとは言えね、これもね、以前に溶接されてるし、やっぱりね、ここら辺なんか変な感じがあるんですよ。これもなんかガタガタですよね。まあちょっと今回でオイル漏れを止めれる自信もないんだけども、できる限りのことはね、やってみたいと思います。うわー、ここね、ちっちゃなクラック入ってるな。まあこっちとこっちだから、
今回はいらんこと溶接とかしない方がいいんだろうな。あ、だから余計に漏れるのか。ちょっとここはね、小さなクラックがあるクラックだと思うんだよな。このまんま行くしかしょうがないし、この方向とこっちの方向だから、まあ、うまく平面出せばオイル漏れとは関係ないでしょう。ガラスの板をね、準備しました。日常生活の中にあるね、一番平面なものってのがガラスらしくって、まあこのガラスがね、どこまで平面なのかがわからないんだけども、ちょっとね、目安ぐらいにはなるんじゃないのかな。今回ちょっと一旦これで色塗って、何かわかんない？ちょっとね、ペンで色塗ってみたんで、最初は600番で、こっち向きかな。こんな感じでね、スッと擦ってみたいんだな。こんな感じか。わかりにくいかな。オイル塗っちゃうと見えなくなるんでね、またね、いろいろ。こうやるとね、やっぱりね、ここは色が取れちゃったけど、こことね、上が残ってるんですよ。なんでこれをね、ちょっと地道にサンドペーパーで、取れるのかな。やってみます。ね、パッと見ても当たってないところがこの2つだと思うんで、今回ね、ちょっと240番クランクケース削るのにはね、荒すぎる気はするんだけども、ちょっと思ってた以上に歪んでたんでね、もう荒いのでね、まずは荒研ぎというかやっていくしかしょうがないですよね。これでこうやるんだな。前にね、紙からはみ出してやったんだけども、今回歪みがあるんでね、それも含めてちょっとこの上で小さく頑張ってこすっていきます。こんな粗いやつで削ってもね、やっぱりこことここは少し色残ってますからね。こりゃかなりやんなきゃダメかい？さあ、どんな問題？まだ残ってるじゃん。あ、拭いたら取れちゃった。ねえ、ここら辺だ。大変ですよ、これは。まあ平らにはならんよね、こんな程度じゃね。まあでももう少し頑張ろう。さあ、どうよ。どうよっつってもね、あんまり変わらんか。ここはがっつり当たってんだもんね。っていうか、ここはもうね、
今回の溶接とは関係ない場所だけど最初から傷があったんだよね。まあまあもうちょい頑張ろう。いや、もうこんなもんでいいのかな。なんせね、ガラス自身が完全平面でもないんで、やってもね、平らにしてるんだか歪めてるんだかも分かんなくなってきますよね。ね、ここに傷があって、あとはもう液体ガスケットね、多めに塗って終わりにしちゃおうかな。これね、反対側もちょっと同じようにやっておきます。こいつもね、例えばここが変形してるんですよね。で、ここら辺がやっぱりガタガタなんでね。いやー、ちょっと今回のでうまくいくと思えないな。ね、やればやるほど問題の場所がくっきりしちゃったかも。ここはダメな感じだよね。こっちはね、それこそここがね、くっきりとダメな場所として分かっちゃってるんですが、まあ結局最終的にはね、液体ガスケットでやるしかしょうがないです。で、クラッチカバー側、ここもね、案外状態悪いんで、もう一緒にね、ここもこすっておきます。こんなもんでしょう。ここもね、こすると余計に問題のある場所がわかりますよ。さあ、そして次はね、このクラッチカバーなんですけども、これもね、ガスケット見たらよくわかるんですが、上の部分ですよね。ここがね、当たってないんですよ。下もね、ちょっとここら辺緩いんじゃないのかな。まあまあ、なんせこのカバーもね、オイル漏れしてたんで、それとここら辺の状態が悪いんだな。こんな感じですよね。あ、上もね、悪いですね。ちょっとこれもね、削っていきます。よいしょー。こんなもんじゃないの？どこだっけ？まあまあ、なんか綺麗になった気がする。上もまあいい感じかな。ここがちょっと弱いね。もうちょいするか。こんなもんやろ。ここはいい感じで擦れたんじゃないのかな。とりあえず一旦一通りはやったんですけどね、一番ひどいこいつ、これだけね、もう一回新しいサンドペーパー、また240番ですけどね、これでもう一回やっておきます。ちょっとこいつはかなり一生懸命やらなきゃやばいかな。
こんなもんでいいんじゃないかな、もう。あとはね、液体ガスケットで止めるしかしょうがない。これね、どうですかね。いって、こんな感じ。ここはいいんじゃないかな。こっちがあともうちょいだな。せっかくここまでやったからもう少し頑張るか。いやいや。いや、さすがにこれでやめよう。これ以上削ってもね、もう、なんかいろいろダメになりそう。とりあえずね、一旦洗ってきます。軽く洗ってきました。今回はね、かなり頑張ったんで、ここはね、そこそこいい感じだと思います。こっちはちょっとね、物足りないけど、まあこんな構造もあるしね、上側だし、あとは液体ガスケットに頑張ってもらいます。まあね、元が、まあこんだけダメだったってどういう表現か謎なところはあるけど、まあまあ良くなるでしょう。でね、前回液体ガスケットの方はね、なんていうのかな、普通日本的に考えると紙のガスケットがあるところにね、液体ガスケットは塗るべきじゃないっていう、まあ固定概念とかね、そんなのがね、僕の中にもあって、それで遠慮がちにね、液体ガスケット塗ってしまったんですけど、まあ今回はなんせね、問題があることは分かってるんでね、がっつり、まあがっつりと言っても塗りすぎちゃいけないんだけども、まあ液体ガスケットを塗って、うまく止めていきたいと思います。今日はちょっと平面出しだけの動画になりましたけどね、これで終わりにします。それではまた。